皆さんこんにちは。ショールーム革新経営コンサルタントの細井です。今回はリアルセミナー開催のお知らせです。11月9日水曜日、機械振興会館にて業種業態別儲かるショールームの作り方セミナーをリアルで開催します。本に書けなかった内容も含まれていて、とても充実していると大好評です。OEM メーカーなど受け身のビジネスから脱却したい経営者の方、ショールームの作り方がよくわからない経営者の方、展示会の効果的なやり方がわからない経営者の方、ぜひご参加ください。あなたのビジネスのヒントが満載の聞いて得するセミナーです。